今年も暑さがすごい。危険なレベル。釣りも夜明けから、暑さのピークの前には切り上げます。そのため画面が、暗く、見にくいでしょうが、ボート釣りのドキュメントとご了承ください。ボートエース、ROB30、砂浜からの出港をご紹介。まずは、2馬力船外機を取り付けます。38キロの船体。2人で運べば楽々でローリーも、使いません。今日は3人、準備も早い。タックルボックス、ロッドホルダー装備クーラーボックス、シート兼収納ボックスどんどん積み込み、ボートに乗せるだけでセット完了。波ありますが2人なら1人は、積む。1人はボート支えるで作業は会長。ロッド、ビーチパラソル、飲み物、魚群探知機。これ大事。万が一に備え、ポール、もしっかりと積み込みましょう。ボートの出港できる砂浜、ボートスロープは、大海原へ旅立つ、皆が使う駅の、ホームのような場所。騒ぐことなく、速やかに利用させてもらい場所を、開けましょう。そして、サッカーワールドカップの日本代表のように、綺麗に感謝の気持ちを持って去りましょう。魚群探知機もセット。この辺は、イレクタージョイントで、パッチンと固定、フロートボートと、兼用です。そうこうしてるうちにみんな乗り込みあとは自分だけ。さあ、エンジン始動、メンテナンスで、オイル交換、スパークプラグも交換した船外機。調子は？めちゃかっちょやん。一発始動、ホンダ DS2、マスターピース、これは良い。夏休みで、子供も乗船、3人でいざ出港。プラズマ、一人より二人がいいさ、二人より三人がいい。あら、おじさんだ。さては、昭和だな。本日は夏休みスペシャル？よく釣れる。それでは皆さん、ボンボヤージュ、良い釣りを。